今回は映画ユダ&ブラックメシア裏切りの代償を取り上げたいと思います。こちらの作品はブラックパンサー党の若きリーダーだったフレッド・ハンプトンの伝記映画ですが、1968年と1969年の2年間を描いた作品になっています。この作品は2021年2月にアメリカで公開され、フレッド・ハンプトンを演じたダニエル・カルーヤはアカデミー賞で助演男優賞を受賞しています。またハーが歌った主題歌の Fight for You は歌曲賞を受賞しています。ただこちらの作品は残念ながら日本では劇場公開されませんでした。2021年9月3日にレンタルリリースとなっています。でさらに2022年の1月5日にはデジタル配信される予定です。黒人の人権を守るために戦うフレッド・ハンプトンと、なんとか彼の行動を阻止しようとする FBI の戦いを描いた物語が映画ユダ&ブラックメシア裏切りの代償です。フレッド・ハンプトンという人は15歳の頃から、人種差別と戦うために行動してきて、その後ブラックパンサー党に入ります。彼はそのカリスマ性からメキメキと頭角を現すんですけれども、彼の入ったブラックパンサー党というのは、黒人の人権を守るための自警団として結成された活動組織でした。革命を訴えているブラックパンサー党は、人種差別をなくすために、時には暴力的手段に出ることもあり、過激的な組織だと思われていたんですけれども、映画の中でも描かれているように、貧しい子どもたちに無料で食事を提供するような活動も行っていました。その組織の中でフレッド・ハンプトンは若くしてシカゴ・イリノイ州の副議長を務めるまでになります。彼が人格者であったことから多くの人が彼に魅了されていくわけなんですけれども、フレッド・ハンプトンは黒人だけで政府と戦うのではなく、貧しい白人層やプエルトリコのグループなど、当時虐げられていた人たちにも声をかけ、一緒に戦おうとします。やがてそのグループは少しずつ大きくなっていくんですけれども、それを脅威に感じたのが FBI でした。当時政府はブラックパンサー党のことを国内最大の脅威だというふうに発言していて、なんとかしてその活動を阻止しようとします。その中でフレッド・ハンプトンは FBI に敵視されるようになっていきます。FBI はフレッド・ハンプトンの行動を阻止するためにスパイを送り込み、彼の行動を監視するようになります。その後 FBI はブラックパンサー党を弾圧することを決め、その標的になったのがフレッド・ハンプトンでした。そして、悲劇が1969年12月4日に起こります。警察に寝込みを襲われたフレッド・ハンプトンは21歳という若さで亡くなってしまいました。この事件は、多くの人たちに衝撃を与えることとなるんですけれども、フレッド・ハンプトンは存命中、革命家は殺せても革命は殺せないと言っています。その言葉通り、彼が亡くなった後も彼の意思は多くの人に受け継がれていきます。彼が亡くなった時、彼の恋人は妊娠していて、その25日後には息子が生まれます。その息子は父の意思を受け継ぎ、今もなお人種差別と戦い続けています。この映画を見ると、フレッド・ハンプトンが起こした革命は今現在も続いているということがわかるんですけれども、でもそれは逆に言うと、このフレッド・ハンプトンの生きていた50年前と現在が何も変わってないということを意味することでもあります。当時 FBI はフレッド・ハンプトンのカリスマ性に脅威を感じたんですけれども、そのことを知ることができる作品が他にもあります。それは 13th 憲法修正第13条というドキュメンタリーです。この作品は人種差別による大量投獄の実態を描いたドキュメンタリー作品なんですけれども、この作品の中にも当時のブラックパンサー党のこと、フレッド・ハンプトンの事件が出てきます。こちらの作品を見ても、当時のニクソン大統領がブラックパンサー党の活動を敵視していたことがわかります。そして政府は FBI を使って彼らを排除する動きに出ました。このドキュメンタリーの中には、革命を封じ込めることはできないというフレッド・ハンプトンの姿が映っています。さらにフレッド・ハンプトンが襲撃された家の様子が映し出されます。銃で撃たれ穴だらけになった家など、かなり生々しい映像です。その映像を見ると、本当にこれがどれだけ悲惨な出来事だったかということがわかります。さらに映画シカゴセブン裁判の中にもフレッド・ハンプトンは登場します。
1968年シカゴで開催された第35回民主党全国大会で、暴動を扇動したとして起訴された7人の裁判を描いた物語です。この7人の中には入っていないんですけれども、その時一緒にブラックパンサー党の委員長であるボビーシールも逮捕されています。物語の中ではシカゴに人が集まるということで、ボビーシールがフレッド・ハンプトンに頼まれて、シカゴで演説するということになっていました。このボビーシールはブラックパンサー党を作った一人でもあります。結局彼は他の7人と一緒に逮捕されてしまい、さらには彼には警官殺しの容疑がかけられてしまいます。ただしこれは後に冤罪だったとわかるんですけれども、ボビーシールは逮捕され刑務所に収監されてしまいました。その裁判の時に法廷にいるボビーシールに、後ろからアドバイスを送っていたのがフレッド・ハンプトンでした。でさらにこの裁判中、ボビーシールはその態度から拘束されてしまいます。その拘束されたボビーシールの様子を見て FBI のフーバー長官が喜んでいる姿は映画ユダ・ブラックメシア裏切りの代償にも出てきます。ボビーシールが拘束されている絵をフーバー長官は見ているんですけれども、その時服を着込んでいると嬉しそうに言っています。さらにボビーシールが裁判で無罪になっても問題はない、彼が警官を殺したという証人がいると、明らかにボビーシールをはめようとしている様子が描かれていました。この時フーバー長官が手にしている絵にはボビーシールが拘束されている様子が描かれていました。この時フーバーが持っている絵はあまり長く映らないので、何を意味しているのかわからない人もいたかもしれないんですけれども、このボビーシールが拘束されている様子は映画シカゴセブン裁判の中に出てきます。でこのシカゴセブン裁判の中でもフレッド・ハンプトンが亡くなった事件が出てきて、その時に使われている写真は全て実際の写真でした。劇中でフレッド・ハンプトンの死を知ったボビー・シールは彼は処刑されたと言います。その言葉からも、どれだけこの事件が不当な出来事だったかということを知ることができると同時に、この作品を見ていると、当時の政府が、どれだけこの公民権運動や反戦運動の活動家たちのことを敵視していたかということも感じることができると思います。ということで、今回はフレッド・ハンプトンの人生を描いた電気映画ユダ&ブラックメシア裏切りの代償と、それに付随する作品を紹介しましたけれども、フレッド・ハンプトンは若くして亡くなったことや、その亡くなり方から彼の死ばかりが取り上げられてしまいます。でもフレッド・ハンプトンを演じたダニエル・カルーヤは彼の功績を重視したいと言っていました。なのでぜひユダ&ブラックメシア裏切りの代償を見て、フレッド・ハンプトンの行ったことや彼の信念などを知ってほしいなと思います。また同時に 13th 憲法修正第13条やシカゴセブン裁判を見ることで当時の様子も知ることができるんじゃないかなと思います。今回取り上げた3本の作品を合わせて見ることによって、よりフレッド・ハンプトンという人物について理解することができると思います。ということで今回は映画ユダ&ブラックメシア裏切りの代償と、それに関係する2つの作品を紹介しました。